今回は聖僧についてやるぜ。聖僧とな？イエスの脇腹を刺し、絶命に至らしめたとされる槍のことだ。ロンギヌスの槍、という言葉はどこかで聞いたことがあるのではないか？なんか聞いたことがあるような気がする。というわけで最初は、ロンギヌス、について触れよう。ロンギヌスとはイエスの処刑を執行した人間だとされる。死刑執行人の名前までわかっているのだね。実はその点には大きな問題を抱えている。ロンギヌス、の名はエヴァンゲリオン、つまり4つの福音書のどこにも出てこないのだ。新約聖書全体では？出てこない。初めて出てくるのは外典であるニコデモの福音書、とされる。外典ってなんだっけ？イエスの処刑から新約聖書の成立まで300年以上の開きがある。それまであまたの文書が書かれ、その中から選ばれた27の文書が新約聖書、と呼ばれたわけだ。詳しくは新約聖書の誕生、を見てね。新約聖書に採用された27文書は聖典、と呼ばれる。それに対し、聖典から除外された文書を外典、と呼ぶわけだ。除外とはどういうことだい？最初から27文書が決まっていたわけではない。100年単位の議論を経て、最終的にアタナシウスによって27文書が決定されたという歴史がある。つまり最初から27文書だったわけじゃないんだね。外典とされる文書群は、新約聖書に採用するかどうか議論があった存在なのだ。それに対して、義典は最初から新約聖書に採用されていない文書群ということになる。そして、ロンギヌスの名は外典に登場すると。なお、槍の存在は新約聖書ヨハネの福音書に記されている。兵士のうちの一人がイエスの脇腹を突き刺した。これがヨハネの福音書の記載だ。ロンギヌスの名は出てこないのだね。故に、聖僧と呼ぶ。でも、ロンギヌスの槍という言葉はかなり広く知れ渡っているわけだよね。ロンギヌスの由来についてもいろいろと研究されていて、有力なのはロンヒーという古代ギリシア語に由来があるという説だな。新約聖書は古代ギリシア語で書かれたのだったね。ロンヒーとは古代ギリシア語で槍を意味する単語で、それがラテン語化してロンギヌスに発展したのではないかと考えられている。ヨハネの福音書にあるように、イエスを処刑したのは名のわからぬ兵士だったのだろう。それがいつの間にか、ロンギヌス、という人物になったわけだね。ロンギヌスという名はローマでは一般的な名前だったと言える。最も有名なロンギヌスは、カエサル暗殺の主犯であるガイウス・カッシウス・ロンギヌスであろう。イエスが生まれる少し前の人物だね。時代が進むにつれロンギヌスには様々な属性や逸話が加えられていった。彼はいつの間にか目の不自由な人物となり、イエスを刺した際にイエスの血が目に入ったことで目が見えるようになったという。目の不自由な人がどうして処刑を執行するんだ。ロンギヌスはイエスの奇跡に触れたことにより、キリスト教に改宗したのだという。いつしか彼はローマのケンプリオ、すなわちローマの百人隊長とされ、キリスト教の聖人、となった。イエスを殺した人物がキリスト教の聖人なのかい？悔い改めれば許される。これはキリスト教における中核的な考えだ。そしてキリスト教が爆発的に増えた理由の一つでもある。イエスを殺したものであっても悔い改めれば許されるというわけだね。全部で4本の聖僧があったとされる。4本ってどういうこと？ローマ、ウィーン、バガルシャパット、アンティオキア、その4本の聖僧だ。いや、そういうことじゃなくて、イエスを処刑した槍は1本だけ存在するんじゃないの？聖僧はあなたの心の中にある。だから人の数だけあるのだよ。ちょっと何言ってるかわかんない。ローマにある聖僧の話からしよう。現在ローマにある聖僧はバチカンのサンピエトロ大聖堂に保管されている。ローマカトリックの総本山だね。ロンギヌスはローマカトリックにおいては、聖ロンギヌス、として聖人とされ、サンピエトロ大聖堂には聖ロンギヌスの像が存在している。そしてローマにある聖僧に関する記録は、6世紀にまで遡ることができる。随分昔に遡るのだね。530年頃の記録に、聖墳墓教会に槍が展示してあるという記述があるのだ。聖墳墓教会って確かエルサレムに存在していたんだったね。
イエスが処刑されたゴルゴダの丘に立っていたとされるな。そしてローマ皇帝コンスタンティヌスがゴルゴダの丘に教会を建てることを命じたという。その聖墳墓教会に聖僧があったというわけだね。エルサレムに聖僧があるという記録は、6世紀に複数見られる。また、聖僧は410年に西ゴート族がローマ攻略を行った際に持ち去られたという記録もある。じゃあ410年の段階では聖僧はローマにあったってこと？問題はそれらの記録がどの程度まで信憑性があるか、だな。そのあたりはどうなんだい？正直なんとも言えないんだよな。614年、聖地エルサレムはササン朝ペルシア帝国によって占領された。ササン朝はゾロアスター教の国だったね。この時聖墳墓教会は火災によって被害を受けたようだ。この時ローマ皇帝のいとこにあたるニケタスが聖僧をエルサレムから持ち出し、ローマ帝国の首都であるコンスタンティノープルのアヤソフィアに持ち込んだのだという。首都がローマにないローマ帝国。ただこれには矛盾する記録もあり、670年に聖地巡礼をした者が、聖墳墓教会に聖僧があったと記録している。この時点で聖僧が日本になってしまった。10世紀の半ばまで、聖僧はコンスタンティノープルにある聖母マリア教会で崇拝されていたようだ。そしてここから大いなる矛盾をはらむ記録が出てくる。すでに矛盾した記録があるような。時は第一回十字軍。コンスタンティノープルを訪れた十字軍の兵士が聖僧を見ている。何一つ矛盾はないように思うけど。矛盾が発生するのはここからだ。1098年、第一回十字軍はシリアの大都市アンティオキアを攻撃した。史上有名なアンティオキア攻撃戦だね。このアンティオキア攻撃戦には非常に有名な逸話がある。なんとアンティオキア市内から聖僧が見つかったのだ。十字軍の一員であるレイモン・ダジールは、聖僧を掲げて敵軍に突撃を行った。そしてイスラム勢力の撃破に成功したのである。でもちょっと待ってほしい。聖僧はコンスタンティノープルにあるのではなかったのかと。この点当時の十字軍参加者にも矛盾を感じている者はいたようで、随行していた教皇施設のアデマールは聖僧がコンスタンティノープルにあるのを見ており、アンティオキアで見つかった聖僧についてはかなり懐疑的だったようだな。そもそもコンスタンティノープルにあった聖僧が本物かどうかって話もあるよね。さてこのアンティオキアで見つかった聖僧がどうなったかという話だ。どうなったのだい？コンスタンティノープルに持ち込まれたとされる。コンスタンティノープルにはすでに聖僧があったんじゃないのかい？このあたりはかなり学者泣かせな部分であるようだな。12世紀にはコンスタンティノープルには一本の聖僧が存在していた。これはいくつかの文書が示しているんだ。アンティオキアの聖僧はどこかへ消えたのかな？第4回十字軍において、十字軍はローマ帝国の首都であるコンスタンティノープルを襲撃した。どうしてそうなったかは長い話になるので、気になる方は別の動画を見てくれだぜ。詳しくは、第4回十字軍、を見てね。この時コンスタンティノープルは陥落した。そして十字軍はコンスタンティノープルで大規模な略奪を行ったわけだが、その中には聖僧も含まれていたようだ。聖僧はどこへ行ってしまったんだい？略奪品のうち22点の聖遺物はフランスオールイ旧姓に売却されたのだという。そして聖僧は1242年頃にフランスの首都パリに到着したようだ。聖僧インパリ。聖僧の存在は、フランス革命期まで確認できる。フランス革命中に聖僧を含む聖遺物は国立図書館に移されたのだが、その後聖僧は姿を消してしまった。でも聖僧は現在あるわけだよね。ここでまた混乱するような話がある。聖僧はパリに持ち去られたはずなのに、1242年以降もコンスタンティノープルに聖僧が存在するという記録が複数あるのだ。聖僧は一体いくつあるんだ？パリとコンスタンティノープル、両方の聖僧を目にしたという人物もいる。この記録は信憑性が疑われているものの、聖僧が複数存在していることは広く知れ渡っていたようだ。だんだん何がおかしいのかわからなくなってきた。コンスタンティノープルは1453年に陥落し、2000年以上続いたローマ帝国は滅亡した。この際聖僧は押収され、1492年にオスマン帝国はローマ教皇に聖僧を送っている。
イスラム教国家であるオスマン帝国がローマ教皇に聖遺物を？まあ当然そこには裏がある。時のスルタンだったバヤジット2世の弟ジェムが当時ローマにいたんだ。聖僧を送るから弟を解放してくれというわけだね。いや、その真逆だ。聖僧を送るから弟のジェムをそのままとどめ置くよう頼んだんだ。なぜそんなことを？オスマン帝国では一つのスルタニをめぐって兄弟が凄惨な争いをする慣習があった。ほとんどの場合においてスルタンとなった一人を除いて死んだ。凄惨だね。聖僧を送られたローマでは、その神聖が問題となった。何せこの段階でフランス、ドイツ、アルメニアに聖僧が存在していたのだからな。なんでそんなにあるんだよ。ドイツとアルメニアの聖僧についてはまた後ほど触れよう。そして現在ローマにある聖僧は、この時オスマン帝国から送られた聖僧なんだ。4本ある聖僧のうち、ローマとアンティオキアの聖僧のルーツというわけだね。続いてウィーンにある聖僧について見ていこう。このウィーンの聖僧は、オーストリアの首都ウィーンにある、ホーフブルク宮殿の帝国宝物庫に展示されている。現存しているわけだね。なお現存しているのは槍の先端のみで、槍の束の部分は11世紀に破壊されてしまったようだ。このウィーンの聖僧が最初に確認できるのは、926年のことである。イエスの処刑から随分と時間が経っているね。この聖僧はブルグンとオールドルフ2世が持っていたようで、神聖ローマ皇帝ハインリヒ2世が926年にルドルフ2世から購入した記録がある。ルドルフ2世はどうやって聖僧を手に入れたんだろう？サムソン伯爵、なる人物から贈り物として贈られたのだという。なおサムソン伯爵の出自は明らかではない。大丈夫なんだろうか？ハインリヒ2世は聖僧がお気に入りだったようで、マジャール人との戦いの際にも持っており、勝利を確約する存在とみなしていたようだ。絵をよく見ると槍を持っているね。時が進み、神聖ローマ皇帝オットー3世の時代になると、レプリカが2つ作られ、1つはハンガリーの王子に、もう1つはポーランド公に送られた。このうちポーランドに送られたレプリカは、クラクフのヨハネ・パウロ2世大聖堂博物館に展示されている。ローマ教皇だったヨハネ・パウロ2世はポーランドの出身だったね。なおハンガリーに送られた槍がどうなったかは定かではない。一次大戦の直前、ブタペスト近郊で発見された槍があり、それがハンガリーに送られた槍である可能性が示唆されているが、未だ確証を得られていないようだ。年代測定とかはできないのかい？年代測定などの結果、1000年頃のドイツで作られたというところまではわかっているようだな。1424年、神聖ローマ皇帝ジギスムントは、聖僧を含む聖遺物をニュルンベルクに移した。そして永久にニュルンベルクに保管するよう命じ、これらの聖遺物は帝国の宝、と呼ばれるようになったそうだ。なんでニュルンベルクだったんだろう？ジギスムントがニュルンベルクの出身だったからだな。帝国の宝は1796年までニュルンベルクにあった。フランス革命期にあたるね。この年、まさにフランス革命軍がニュルンベルクに接近してきた。帝国の宝を守るためにニュルンベルクからラチェスボンに移されたが、その年もフランス軍の脅威にさらされる。パッサウ、リンツと聖遺物は移送され、最終的にウィーンにたどり着いた。聖僧院ウィーン。ただ結局1805年にはフランス軍がウィーンに入城することになる。この際聖遺物はハンガリーに移された。かなり忙しいね。翌1806年には神聖ローマ帝国は消滅。聖僧はウィーンに戻され、現在に至るというわけだ。ニュルンベルクではなくウィーンに戻されたのだね。ニュルンベルクとウィーンの間でいろいろと揉めたらしいがな。さてこのウィーンの聖僧については、いろいろな検査がなされた。X 線解析、蛍光検査などの結果、槍の製作年代は7世紀であると判明した。イエスの処刑は1世紀だよね。ただ別の検査では8世紀から9世紀初頭という結果が出ており、いずれにしても1世紀に作られたものではないという結果が出た。以上がウィーンの聖僧についての話だ。続いてバガルシャパトにある聖僧の話だ。それはどこにあるのですか？アルメニアだな。バガルシャパトはアルメニア使徒教会の総本山なんだ。アルメニア使徒教会？
せっかくの機会なので、アルメニア教会について軽く触れておこう。軽くではなくがっつり触れろ。アルメニア教会はヒカルケドン派の宗派だ。ヒカルケドン？451年、カルケドン公会議が開かれた。内容は単性論について。単性論とは何かね？イエスは人なのか神なのか問題だ。ニケア公会議でイエスは神であるとされたのでは？イエスは神性と人性の両方を持っている。これがいわゆるカルケドン信条だ。イエスは神であり人でもあるということだね。単性論はこのうち人性を否定し、イエスは神性のみを持つとする考えだ。そしてカルケドン公会議において、この単性論は異端とされた。つまりカルケドン公会議で異端とされた単性論がヒカルケドン派というわけだね。単性論はエジプト、エチオピア、シリア、そしてアルメニアで広く受け入れられた。そしてアルメニアではバガルシャパトを中心にアルメニア使徒教会が出来上がり、現在まで続いているというわけだ。宗教改革よりも東西分裂よりもさらに前に分離独立していたわけだね。そしてそのアルメニア教会の総本山であるバガルシャパトの大聖堂に聖僧が保存されているというわけだ。この聖僧は、少なくとも13世紀にはアルメニアに存在していた記録がある。現在から考えるとかなり前だけど、イエスの処刑から考えるとかなり後のことだね。イエス・キリストの聖物、という書物によれば、聖僧は使徒タデウスによってアルメニアに持ち込まれたのだという。タデウス？イエスの十二使徒の一人で、マタイの福音書、マルコの福音書では、タダイ、と呼ばれている人物だ。タダルカの福音書やヨハネの福音書には登場しない。十二使徒って福音書によって違うんだよね。呼び方はいろいろあるのだが、今回は使徒タデウスと呼ぶ。タデウスはバルトロマイと共にアルメニアにキリストの教えを広めた人物とされているんだ。バルトロマイ？十二使徒の一人とされる人物だ。アルメニア使徒教会の使徒は使徒タデウスともう一人の使徒バルトロマイのことであるとされる。そしてタデウスが聖僧をアルメニアに持ち込んだと。ちなみにだがアルメニア王国は世界で最初にキリスト教を国教と定めた国だ。その年は301年とローマ帝国でキリスト教が合法化されたミラノ勅令よりもさらに早い。ミラノ勅令が313年、ローマでの国教化が392年だったね。1655年、フランス人旅行者のジャンが、アルメニアにて聖僧の存在を見たことを記録している。そして1805年、ロシア帝国がやってきた。どの地域の聖僧も1800年前後に危機を迎えるようだね。キリスト教世界における大変動期だからな。ロシア帝国軍は修道院を占領し、聖僧を含む聖物はグルジアにあるトビリシに移された。グルジアとは現ジョージアだね。なお聖物はその後アルメニアに返還され、聖僧もバガルシャパトのマヌーギアン博物館に収められている。アルメニアでは毎年使徒タデウスと使徒バルトロマイの記念祭が行われ、その際には聖物が礼拝のために持ち出されるという。以上がバガルシャパトの聖僧についての話だ。これで4つの聖僧についての話が終わったわけだね。ぶっちゃけどれも似てものじゃないか。何を言っているんだい？聖僧は君の心の中にあるから、本物も偽物もないんだよ。むしろ聖僧を偽物だと思う君の心の方こそ偽物なのではないかね。いいわからん。まあ実際このあたりは深刻な問題があって、ローマカトリックや正教とプロテスタントで大きく扱いが異なるのだ。プロテスタント諸派は基本的には聖僧を含む聖物の存在に否定的だ。聖物というのはイエス・キリストゆかりの品のことだね。コンスタンティヌスの寄進状に代表されるように、ローマ教会はあまりにも平然と嘘をつき続けた。そんなローマ教会に反発するプロテスタント諸派は、聖人信仰と聖物信仰を禁じたのだ。なのでロンギヌスはプロテスタントにおいては聖人ではなく、そもそも聖書に登場しないのでその存在さえ認めない。聖書に忠実であらんとするのがプロテスタントの基本だもんね。特にルター派はな。知っての通りローマカトリックとプロテスタントは悲惨な殺し合いを行った。考え方が違うから殺し合ったのだ。同じキリスト教という枠組みであっても、
ローマカトリックとプロテスタントではあまりにも色々なことが違いすぎるもんね。同じ宗教として扱って良いものかというぐらい違う。ロンギヌスや清掃についても、ローマカトリックにおいては崇敬の対象であるのに対し、プロテスタントにおいては禁止の対象である。この溝はこれからも埋まらないのだろうね。ロンギヌスの槍は様々な作品のモチーフとなっている。古くはアーサー王物語に関連し、近年では小説やアニメ、ゲームなどにも登場する。果たしてその存在はフィクションなのか？といったところで今回の動画は終了だ。チャンネル登録して、次の動画もまた見てくれよな。チャンネル登録していってね。